放送作家の島津です。よろしくお願いします。今回はですね、こちらのメンバーに来てもらっております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。おまいさん。本来ですね、ここにシドニーさんもいるはずでしたが、車をですね、盗難にあったというね、トラブルに巻き込まれですね、無事車は見つかったんですが、急遽このメンバーでお送りしたいと思います。そして今回はですね、こちらのテーマを用意しました。国際結婚の食生活、ここが大変。本来ですね、シドニーさん、まゆみさんがですね、バツイチで、ひろこさんも国際結婚のパートナーでいるということでね、3人の共通点が国際結婚をしたというところでですね、実際国際結婚の食生活において、ここが大変だったよというのをですね、今若いカップルの方たちにですね、ここだけは気をつけてほしいというのをですね、ぜひ聞いていただこうという企画になっております。でですね、今回ですね、シドニーさん含め3人にですね、実は事前のアンケートをした結果ですね、まゆみさんからネタが出るわいっぱい出てきたのでですね、まずはですね、まゆみさんからお伺いしたいと思います。こんなに出ましたかね、ネタ。出ました。はい、では早速ですね、まゆみさん、あなたの国際結婚の食生活、ここが大変だった、一つ目教えてください。メキシコの料理と日本の料理、全然もう本当違うんですけど、元の旦那さんはですね、日本食が結構好きな方やったんですね。ああ、なるほど、なるほど。好きな方で、もうお味噌汁とかも大丈夫やったんですよ。で、私、一緒に住んでた時は、日本の食材店がすっごい離れてた田舎に住んでて、片道3時間とかかけないとお店に行けなかったんですね。なるほど。で、お味噌汁も食べれるし、日本食好きって言ってたし、大丈夫かと思って納豆とか梅干しとか、なんかそういうのを3時間かけて、予約手に入れたと思って食べてたら、めっちゃくちゃ嫌がられて、ダメなんだ。そうで、特に納豆は匂いが嫌だから近くで食べるなって言われましたからね。そんな厳しい口調で言われちゃうんですか？じゃあ、初めはなんか嫌がってて、なんだそれ、どうしたのみたいな感じだったんですよね。で、あれ、納豆のパックって3つとか4つとかが1つになって売ってるじゃないですか。初日はそこまで言われなかったんですよね。で、2個目、3個目食べてると、3個目あたり食べるぐらいでもうやめてくれって言われましたね。そうなんだ。匂いはね、ダメよね。匂いが。ひろこさんとこどうですか？私は大好きだけど、やっぱり、さすがに和食は大好きですよ、彼は。でも、さすがにやっぱ梅干し食べた瞬間、もうわーって顔したし、もう納豆も匂いダメだから、とは言っても、すっごいチーズの匂いがすごい最強のチーズは好きなんですよ。そう。チーズの匂いは大丈夫ですよね。でも本当に私のパートナーはもう最強の匂いのチーズ。私がもう近づかないでっていうぐらいのチーズをもう一生食べてるんだけど、だからその感覚が違いますよね、和と洋のね。梅干しと納豆はハードル高いですよね。和食の。やっぱ梅干しと納豆はハードル高いんですね。いくら和食好きだとはいえ。あと、お刺身も結構高いですよね。お刺身と生卵。生卵だね。生卵絶対ダメ。生卵はね、サルモネラ菌の関係があるから、もう衛生面でまずアウトじゃないですか、海外の生卵は。なるほど。だからもう食べる文化としてそもそもないし、だから僕なんかドイツ行った時にやっぱ生卵どうっつった時に、何鼻水みたいなのみたいな。なんで鼻水食べてんの君たちはみたいな感覚ですよね。言われましたもん、私も。モコ食べてるって言われモコ食べてるって。モコって鼻水とかのスペイン語なんですよね。そこはね、一つのハードルってことですね。はい。じゃあ、二つ目。はい、まゆみさん、次は何でしょうか？まずは辛さです。もうメキシコの人、ほんと何でもかけるんですよ、チリソース。タコス
まあ、もちろんだし、ピザとかにもそうだし、うん。アステカスープにも入れるし、なんならビールにも入れるんですよね。あうんうん。で、島津さんにもお渡ししたタヒンっていう、タヒンね。うん。そう、あと、果果物用の、物用のスパイスそう、ね。うん。そう。もうあ、ほんと何でもかーけるんですよ。私はちょっと食べる分にはいいけど、かけすぎてるんですよね。私からしたら、そのメキシコの人のスパイスのかけ方って。うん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 もう料理が埋まるぐらいかけるんですよ。うんすごい。そう、もうそれがダメで、うん。もうなんか元の料理の味を楽しんでもらいたいと思って、親子丼作ったりとか、カレー作ったりするのに、うん。あ、それに、それにかけちゃうんですか？そう、それにさらにかけるんですよ。和食にもかけちゃうの？そうそう、やって。味が物足りないらしいんですね。まあ、それはそれで美味しいけど、やっぱりパンチが欲しいからって言ってかけちゃうんですよ。おおおおおお。まあ、全部同じ味になるんじゃないかと思ってるんです、それ。なるですよね。そう、でも、メキシコ人にすると、ベースの味とかけるソースで、やっぱ味の違いはわかるらしくて、うんもううん。あ、料理がそう、埋まるぐらいチリソースかけてるのに、うん。これには合うなとか、これには合わないなとか、これは元の味がこうだからこっちがいいねとかって言うんですよ。ええいや、あ、なまゆみさんんで、質問なんだけど、普通うん、ね、これ、まあ僕も結構主婦をやった経験からするとですよ、うん、こう、自分の作った味を美味しく味わってほしいじゃないですか。それをスパイスかけられた時のこう、ショックっていうかうん。私の作った味じゃないよね、みたいなことにこう、ショック受けませんか？初めはちょっと嫌だなと思ったんですけど、もうなんかうん。途中から何作ってもいいんだってなって楽になっちゃって、あ、なるほど。逆にね、何作っても最終的にどうせかけんでしょみたいなことで。楽になっちゃったんですよ。うそれ。ん。もうすごいやだ。腹立ちます。いや、腹立ちますよね。最初は腹立ちましたよ。でももう言っても止まんないから、もういいうん。やってなっちゃったんです。もう教訓いただきましたね。メキシコ人はもう辛くするからそんな気にするなっていうね。広い心を持ってないと、そこだけでいちいちイライラするじゃないですか。そうで、しかも自分がチリソースをすごい美味しいと思って、まあ、メキシコ人の人はチリソースを愛してるんです。普通なんですけど、うんタコスとかに私がちょっとしかかけないのが、向こうは向こうで気に入らないんですよね。えへえ。あ、そこにも口出すんですか？なんだよ、まゆみって。ここはメキシコだぜ、つって。なんでそうそうそう。かけないんだ、お前は、みたいな感じになるの？だからこう、タコスに、うん。こう、ちょっとだけまあ、自分でサルサ取ってちょっとかけて、あ、これで、うん。この辛さでちょうどいいやと思って食べてると、うん。もうちょっとかけてみろ。こっちの種類もかけてみろって、まあ、良かれと思って勧めてくれるわけですよ。なるほど。そうそう。で、食べた時に、ちょっとしかかかってないんですけど、めちゃくちゃ辛いチリソースあって、うん。一口食べて、うわ、ダメだって私言ったんです。もう全然ダメダメダメって言ったらうん。何起こったと思います？ひろこさんわかります？うん。ダメダメダメって言った時に何が起こったか？無理やり食べさせられた？違います、違います。ダメダメって言った時に、うん。スペイン語でちょうだいちょうだいって言ってるように聞こえたらしくて、ああ、そうなの。あ。そう、目指すとかダメとかって言ったら、ああ、ちょうだい、ダメダメ。ああ、ダメダメ。ダメっていうのは、うん。ちょうだいって、ダメっていうのはちょうだいって意味だから、あ、うんそダメダメもっとくれと。私が日本語でダメダメってもう、ダメダメっつって。これダメって言ったら、この味好きなんだって思われてうん。めっちゃかけられたんですよ。うん。う。けなるほど。もう、そう、スペイン語でちょうだいなんですよ、あれって。あ、ダメダメ面白いですね。そう、そういうことがあったんだ。そうで、私こっち来て初めてのタケリアのタコスだったのに、ダメダメとかってあんだけかけられてね、なんだせっかく美味しいのに辛いだけの印象しかなかったんだけど。ダメダメっつって。この人はなんて意地悪なんだ。ダメっつってんじゃねえかよっつってんのに。そうなんです。面白いな。でも辛さ問題、でも、まゆみさんの中で、次第にまあ、
まあ、それ最初の状況から言うと、最初時間が経って多少は慣れたっていう感じですか？そう、多少は慣れてきました。ただ、それでもメキシコの人たちの一般的な辛さからすると、やっぱり私まだまだなんですね。まだまだネイティブじゃない感じなんですね。ネイティブじゃない。前ね、子供でもすっごい辛いの食べるんですよってうんいう話うんうんしてたじゃないですか。うんいまだに友達の子供とかから、まだその量しかチリソースかけないのとかって聞かれますもん。そうなんだ。そうい言われます、う感じ言われなの。ます。スペインは逆、こっちはね、みんな辛いのに弱い。へえ、そうなんだ。辛いのにあ、ちょっと意外ですね。いやー、全然もう、レストランでも、なんか、韓国料理とか、そういうとこに行くと、タイ料理、韓国料理行くと、辛さのレベルが、チリの絵で、こう2個、3個。書いてますね。はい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 。で、私たちは大体レベル、ね、ミドルか、マックスを頼むんだけども、彼らはレベル1を頼んでも辛いって。そうなんだ。だからね、そのレベル1の辛さって全然辛くないのね、私たちにしてみたら。それでも辛い。もう辛いのは本当に弱い、みんな。仮にキムチ好きな人とかいますけど、でも、みんな辛さに弱い、基本。いや、スペイン行ってみたい。どんなんなんだろう。おいで。いや、普通にでもね、スペイン料理美味しいですもんね。いや、だから私ちょっと来年あたり本気でひろこさんとか遊びに行こうかなとかって思いますもん部ね。屋いっぱいあるんで。そうですよ。我が家に泊まってお部屋用意しますよ。あ、嬉しい。来年。行きたいですよね、バルセ。はい、わかりました。では、続いてまいりました。食生活、ここが大変だった。教えてください。メキシコは朝昼晩、一応食べる人結構いるんですけど、この朝昼晩、どこが一番多く食べると思いますか？